はい、ラストです。皆様長い間ありがとうございました。完璧侍です。
リハーサル、しゃぐちゃやったいやいやいや、なかなかいい曲書くでしょ。あの、もうほぼ原曲ないんですよ。あの、知ってる人 ないんですか。むちゃくちゃアレンジしてるでしょ、この人。そうなの。なくなってんの。でもかっこよくなってるでしょ、ね、いや、ナミさん家で、うん、バンドの方がええ言ってました。あ、ほんまかい。ごめん、いらんことした。バランスモーター。あ、そうね、すんません、怒られました。はい、続きまして、続きまして2曲目は、岡崎くんのオリジナル曲ですね。通り雨という曲を私が歌います。そうやねん、お前ほんまにな、ちょっと悪いなと思うんだけど。Thank you.
てな、ほんまに手つるわ。ありがとうございます。わけわからんこのコードがこれもでも花さんがね、そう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 、もう原曲はほぼないぐらいの、ね、原曲をして お前らな、お前いただいてですね、で奥さんにまた元の方がええちゃうって言われたよ。いやいや、そんなことはないですよ。ね、どこにいるんですか。どこにいるの。あ、どうもまた後でご挨拶しましょうか。はい、あんぽいや、ほんとだ、ほんまにそんなことございません。次はですね、羽賀さんの曲を座教歌歌うんですね。ええ、そうや、そうや、そうです。そうそう、チューニング下げかけたじゃないですか。やって、サマーモーニングっていうね、あのすごい、あの聞いてる感じは爽やかな、ね、曲なんですけど、うん、聞いた話によるとものすごいやらしい歌詞やって、そう本人が言ってた。あれ広瀬さんがそう言うたんよ。そう、そうちゃうか言うて。もうそうや、そうや。まあ邪魔くさいからそうや言うてさ。なあ、あかんでしょお前、何せお前。あ、出た。そうだね。前にしくいじり始まった。こういう時はテンパってるに決まってるやろ。やろう。やろう。あ、いいですか。ちょっと待って。あ、なんで。なんで一番若手がね、ちょっと歌いますんで、そうです、僕ね、すごいね、ありがとうございます、爽やかなね、あの歌やと思ったんですけど、さっき楽屋でエロい歌やって言われたんで、歌詞をよく聞いてください。そんなことないと思うよな。その手で歌います。どんな手。嘘です。じゃあ、聞いてください。サマーモーニング、ワン、ツー、スリー。二人の
歌じゃないですか。ああ、そうなんですか。爽やかだったでしょ。そうやろ、全然エロく感じない。全然エロないやん。ただね、そう聞くとね、汗にまみれた君の体よとかね、その辺がちょっとやらしく聞こえますね。そうかな、そう言われたのね。そうかな。オタクの旦那ちょっとおかしいんじゃないかな。まあいいか。ほんで、はい、ここじゃなかったですか。あ、そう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 。ですね、今回僕ら初ライブなんですけど、初ライブにもかかわらず、ね、先に T シャツを作ってしまっているという。いいでしょう、この T シャツ。で、ね、プレゼントしようと思います。はい、ちょっと照明さん、会場明るくしてもらったら助かります。ちょっとチューニングで。ですね、全員には無理なので、じゃんけんしたいと思います。男子1枚、女子1枚ね。マジで？はい。男子から。そしたら男子。立ってもらう？男子女立って。私が男子やと思う人は立ってもらうよ。大丈夫か？で、兄貴座ってるよ。大丈夫。あ、そうなんや。じゃあ、お母さん代わりに行きましょうか。お母さん代わりにじゃんけんしましょう。じゃんけんじゃん。あ、お母さんも。この人数代わりに。あ、お母さん立ってくれ。はい、負けと iPhone の人は負け、ね、勝ちだけでやります。最初はグーで、よしけがやりますんでね。最初はグー、はい、じゃんけん、ほい、はい、負けない。めっちゃ座ってるやん。めっちゃ座ってるパーフェクトだけ。あ、3枚ちょうだい。お兄ちゃん残ってるっていう。1枚だけ。最初はグー、じゃんけん、ほい。おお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 めでとうございます。パジャマにしてください。はい、拾わないやん。いいやろ、いいやろ。じゃあ次、女子は、イケメンザキオカちゃんがジャンプします。はい、女子の方当たってください。そこのヒゲ、ヒゲ立つな、お前。女子、女性、お父さん、女性ね。お父さん、女子やけど、もう言われへんのやるとか。行きましょう。最初はグー、じゃあ一見ホイ。勝ちだけです、勝ちだけです。あ、あの人持ってんねん。お母さん見てんねん。まあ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 ね。まあまあ、いきますよ。最初はグー、じゃあ一見ホイ。勝った。あ、決まりました。サイズは強制的に S サイズ。すいません。S もう一個あるから、女子もう一回いく。じゃあもう一回いく。じゃあ女子もう一回行こうか。待って、女子スタンド。あ、これ僕やっていいですか。そのファンじゃなくて、塚地さんも全然もう生えすぎて。ごめんやけど、ちょっと付き合ってくれ。ごめんやけど。すみません。なあ、ほんまに。分かってるやろ、こんな感じって。だいたい。行きましょう。最初はグー。じゃあ一件、ほい。グーの人。また会えない。また会えない。行きますよ。最初はグー。じゃあ一件、ほい。あ、全部負けた。あ、じゃあもう一回見直して。最初はグー、じゃあ一件、ほい。
はい、僕の小学校の時の同級生。さすが佐藤亮介プレゼンツなだけありますよね。ほんまやな、ね、こんなに盛り上がるとは思いませんね。 T シャツでこんな盛り上がるな。本当の嬉しいわ。あ、もう来てもらって。すいませんな。いや、可愛いですね。いい感じだね。いいでしょ。おそろいですね。いいですね。いいでしょ。なんかこの流れでこんな曲やるのもどうなんかな思うけど。次も加賀さんの曲を僕が歌うんですけどね。ちょっとしっとりした系の、翼なすでは、超ヒット曲とされているこの曲なんですが、この曲ですよ。なんかね、ハンガさんが歌っている時は大してね、あれやったんですけど、ね、京子ちゃんが歌うようになってから急になんか人気が出てきた。そうやね。いやマジでマジでなんかね。ちゃんとやってねえよな。ほんまに。やっぱこう女性目線の歌詞だし。まあでもまたね、この涼介は涼介で街は味があってね。いいんですよ。ハードル上げないでください。いや本当に本当に。まあ今日もじゃあ、はい、勉強するようにね。行きましょうか。行きますか。はい。傘です。髪を指で。解いてくれた。あなたは戻ってこないの。泣かされたこともあったけど、あなたが好きなの。泣かないわ泣かないわ。Thank you.
最後の曲に次、最後の曲ですね。もう早く終わろう、打ち上げしたいんでね。次は、これ誰の曲でしたっけ。ザキオガ君の曲ですね、はいはい、真夜中ですね。そうそう、普段はすごいロックンロールの曲なんですよ。ものすごい速いテンポのね、これまたものすごい、ね、アレンジが加わりこれ、そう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 、これもまた歯が星に変わってるんですね。それはだからムービーファンで見てムービーファンまた見に行ったって散々なりますよ、ね、まやなムービーファン告知はムービーファン8月2日、そう、8月2日、ヤングと大人、ウサギーズも出ますんでよろしくお願いします。青春も出ます。あ、全部出てる。ベスト、ベスト、はーい、ね、まだまだやけどね。岡崎健太、ありがとうございます。佐藤良介、はじゃんでーす。で、ちょっと本気やね、うちわノリです、これね、身内ノリです。次は、最後の曲はその在京学校の真夜中という曲をいきます。
来ていただいて本当に嬉しいです。ありがとうございます。はい。そうよ、これ。沢さんが？え、何ですよ。ハート？じゃあ、出して。いきますよ。もう一個。はい。Thank you.
ビールを飲みましょう。